では早速ですけども、次のセッションに入りたいと思います。2つ目のセッションは、御言葉で子供を育てるということですね。アメン。はい、この新明記6章4節ねですね、全部読まないですけども、これはもう本当にこのね、クリスチャンホームにとってのテーマとなる御言葉ですね。あなたは心を尽くし、魂を尽くし、力を尽くして、あなたの神主を愛しなさい。で、このことを教えるために、子供に繰り返してこの御言葉が刻まれるように教えていく必要があるということですね。そして御言葉を教えるというのは、この子供たちを自立させていくためにも必要です。と言いますのも、この御言葉っていうのは親の手を離れた後もついていくからなんですね。この使徒の働き、使徒原稿録ですね、20章32節に書いてますね。そして今、神とその恵みの言葉とにあなた方を委ねます。この言葉はあなた方を作り上げ、聖なるものとされたすべての人々と共に恵みを受け継がせれることができるのです。アメン。この神の御言葉は私たちを作り上げます。そしてこのパウロがこの御言葉を語ったこの背景というのはね、もうエペソの長老たちを集めて、そしてもう多分彼らとはもう会えないだろうなっていう、そういう状況の中でこの御言葉に委ねますという言葉を語ったんですね。で、そしてこの使徒の働きの20章の29節にあるように、私が去った後に残忍な狼どもがあなた方のところに入り込んできて群れを荒らすことが私には分かっています。つまりね、子育て終了して子供たちを世に送り出すときに、もういろんな世の、ね、波に飲まれて誘惑もあったりして、でももう親の手の届かないところに子供を送り出す。そういう時にね、親ができる最後のこと、それは御言葉を心に刻みつけ、そして本当に神を恐れ歩むことができるようにさせるという、そういうことなんですね。ですから御言葉をどのようにして子供に教えていくかという話を少ししたいと思います。このようなことっていうのはね、方法論的なことはもう話せばきりがないですので、全部は詳しく話しませんけども、ポイントだけでも見ていただけたらと思います。はい、子供に御言葉を与える方法ですね。与えるっていう表現が正しいかどうかわからないですけども、このような5つの項目がありますね。1番目は親が生活の中で語る御言葉というのがあります。ある意味この御言葉を実践するということにもつながってくるんですけども、この親から語られる言葉によって子供は生きるんですね。マタイの福音書の4章4節にこういう言葉があります。イエスはお答えになった。人はパンだけで生きるものではない。神の口から出る一つ一つの言葉で生きると書いてある。これはね、人は神の口から出る言葉からによって生きるという意味ですけども、もし子供にとって親と神様が同じようなものであるとするならば、子供を養うのは親から出る言葉ですよね。もちろん御言葉そうです。そして親からの励ましの言葉、そういった言葉によって子供が生きてくるんですね。ですからこの単に御言葉をね、教会学校行って、何やったのって、暗唱聖句、すごいね、そういう機械的なんじゃなくて、もちろんそれもいいですね、大事ですけども、親自身がね語る言葉っていうのが大事なんですね。で、そう考えるとこの御言葉を教える機会っていっぱいあると思うんですね。何かを見たときに、例えばですね、ここの御言葉にあるようにブドウを食べるときにね、ほらこのブドウを見てごらんって、これ全部房につながってるでしょ。房がこれ全部木につながってつるにつながってるんだよって、もし切り離されたらどうなるってしぼんじゃうでしょって、横に干しぶどうなんかがあったらね見てこのシワシワの干しぶどう、これ切り離されたんだからね。そういう形でね、日常生活の中でね教えていくことができると思うんですよね。ですから日常生活の中で何かね、もうこじつけでもいいんですよね。牧師がねこじつけでなんか御言葉語ったら、またなんかこじつけで話しやがってと思うかもしれないけど、思わないですか皆さん。思わないです。皆さんいい人たちですね。アメン。でもね、子供はね疑うことがないから、親が語る言葉は何でもありがたいからね、日常生活の中で何かね見つけて、機会を見つけて語っていってください。アメン。そのための知恵が与えられますように。はい、2つ目の方法、暗唱聖句。違うねこれ。2つ目、暗唱聖句ですね。あれ
えーっとまあね、子供っていうのはね、暗記力がいいんですね。もうね、私も50過ぎてね、昔ほどやっぱり暗記力ないなと思いますけども、若ければ若いほど暗記力ありますからね、この暗唱聖句を覚えさせるにはとてもいい時ですね。で純粋にね、本当に自主的に御言葉を覚えてくれたらいいけども、やっぱりちょっと指導する必要がありますね。覚えるように課題を与えてするということですけどもね、かといってね、動機や励ましのために何かね、シールとかね、何かシール帳に貼っていくとか、なんかそういう形で、よく教会学校とかでやってると思うんですけども、励ましてもいいと思いますね。もう純粋にね、もう物を求めるんじゃなくて、御言葉を主体求めなさいなんてね、そんな教えをしないでくださいね。関係悪くなりますからね。ハレルヤ。でもね、ステッカー与えるにしても、どっちにしてもね、親からの称賛っていうのが大事ですよね。はい、できたの、はい、ステッカー、はい、はい、行きなさいじゃなくてね、称賛が必要です。ほんで、あんまり高いものを与える必要はないです。ね。そして、次に聖書の読み聞かせ。もうなんかどんどん飛んでるね、話がね。もう、すごい短い時間で話をするというですね。はい。聖書の読み聞かせの効能ね。この効能って書いてますけども、これ全部ネットの情報でね、読み聞かせの効能の部分をそのままコピーして貼り付けたというね語学能力の向上、心の成長、上層教育考え方の視野が広がり、想像力にも豊かになる、親子のコミュニケーションに効果的、まさにもうコピー&ペーストのセミナーということですね。で読み聞かせの場合ね、やっぱり子どもの理解力に応じた文章で書かれた聖書が理想的だけど、多少ね難しくても読み聞かせですからね、分かんなくても聞いてるからだから理想はいろんな聖書ね、分かりやすいのがいいけども、多少レベルに合ってないからといって、これレベルに合ってないから読むのやめようとか思う必要はないということですね。子供は読むことができます。読むことじゃない、聞くことができます。アメン。はい。4番目、朗読。これね、朗読の効能。これは私自分で考えたんですよ。御言葉の朗読の効能、これは私が考えたからね、安心してください。はい。1番、御言葉を目にする。ね、読むときに御言葉を目にします。2番目、読むときに御言葉を自分の口で告白する。皆さん告白っていうのは力ありますよ。ね、告白するときに本当にその通りになります。神様もね、告白っていうか宣言によってこの世界を作ったんですからね。皆さん御言葉を宣言しましょう。アメン。3番目、その自分の告白を自分の耳で聞くというね。ローマ人への手紙の10章17節に書いてますね。実に信仰は聞くことにより、しかもキリストの言葉を聞くことによって始まるのですと。ですからね、子供が自分で聖書を読んで朗読して告白するときに、それも耳で聞くことによってもう素晴らしい効果がありますね。これ大人も同じですよね。同じ聖書の御言葉を読むにしても、口に出して読むと全然違うと、3倍お得というね、そういうことです。アメン。で読み聞かせの場合もね、多少はこの理解力に応じた聖書っていうのが必要ですけども、子供が自分で読むとなるとますますそうですよね。レベルに合ってないとなかなか読めないですけども、普通聖書ってなんか振り仮名売ってますよね。ですから振り仮名で読めるんならいいので、もちろんレベルに合ったのが必要ですけども、意外と私たちが思っているよりも早い年齢で大人と同じ聖書を読むことができます。でもどっちにしても子供にポンと与えてさあ読めっていうことは無理ですからね。親と一緒に読んであげるというね。で親も忍耐してね、なんか間違いながらノロノロ読んでこいなんてね思わないでね、親子の関係が大事です。御言葉読めなくてもね大丈夫ですけども、親子の関係を悪くしたら後で大変ですよ皆さんね。アメン。ですからね、ですから割と早い年齢でも大人と同じ聖書を手にすることができると思いますね。
何かね誕生日とか何か記念日にプレゼントしたりしたらなんかプレミアム感が出ますよね。ですからそうするとますます愛着が湧きます。愛着を沸かせるのも親のテクニックですよね。なんかそれがいかにもすごいものであるかっていう値打ちをね作るという。アメン。はい、5番目ですね。5番目は御言葉を音で聞かせる。これまた朗読っていうか読み聞かせとは違うね。これは機械を用いてね CD とかねそういう音で聞かせるというね、もう今の現代の、CD くらい別に現代の技術っていうほどでもないですけどね。ですからね聖書のストーリーとかねあるいは音楽のリズムに乗ってとかね、そういう教材っていうのはねいいと思いますね。もう何ぼでも飽きずに聞きますからね。特に小さい子供幼児とかには有効です。またこれなら0歳からできますよね。勝手にボタンを押してね聞かせておけばいいんですからね、子守歌代わりにね。ですから何歳でも使えますね。でそして音だけでも効果的ですけど、もっと効果的なのはこの DVD ですね。映像も一緒に御言葉ね、聖書物語っていうのがあります。それはストーリーを理解する上で非常に有効ですし、また印象にも残ります。で大人っていうのはだいたい映画ね、1回見た映画ってなんかあんまり続けて2回も3回も見たくないですよね。だけど子供って全然気にしないんですね。何回でも見るんですね。気に入ったと思ったら何回でも見るからね、すごいですね。はい、そういう DVD すごくいい方法ですし、また外国語版のやつなら外国語まで覚えてしまうというね、素晴らしいメリットがあります。で英語版だったら数えきれないぐらいありますし、値段も安めです。でそのようなわけですごくいい方法なんですけども、デメリットもあります。デメリットが何かと言いますと、まずイメージが固定されてしまうんですね。もう聖書ってほら文章だからいくらでもイメージ膨らませれるのに、もう DVD で見ちゃうともうそれしかもう思い浮かべれないというね、そういうデメリットがあります。それでもね本当の内容に沿ってるんならばまだいいですけども、私もいろいろ見ましたけどね、ちょっといい加減なのもあるんですね。ある DVD なんかね、イエス様が十字架にかかった場面でね、地震が起こってね、バーッと地面が割れてね、そこから炎がブワーって吹き出してくるんですよ。そんなの聖書にどこに書いてるんだっていうねちょっとやめてくれみたいなね、そういう場合もあるんですね。細かいところを言うとね、プリンス・オブ・エジプトですかね、映画でね、パロがモーセがパロの魔術師と対決するときにね、パロの杖が蛇を食べるんですけどね、本当は魔術師2人いたのに、だから蛇も2匹いたはずなのに食べるの1匹の蛇だけなんですよね。細かい話ですけどねいや私気になるんですよ、なんかそういうのねそういうのも言い出したらキリがないっていうね、キリがないから本当の聖書じゃないんですね。だから流れをつかむ上にはいいんだけどデメリットもあるという。でそのデメリットがどれぐらい問題かというのはちょっとよくわからないですけども、そういう注意も必要だという、もし明らかに聖書と違っていればちゃんと教える必要があるということですね。ですからね、大事なことは DVD 使うとなんかちょっと見せっぱなしになりがちです。手かからないからね、かくいう私たちもそうしましたけどもけど初めて見るやつは親と一緒にまず見てください、そして解説するんです。横に座ってこれはねこう書いてるけど実はこれ違うんだよとかね、そういうふうに解説していく必要があると思いますね。そして解説が必要っていうのはちょっとこれまた別の話になりますけども、世の映画を見せるときにもそうですね。家庭によっては一切見せないという家庭もあります。もちろんそれは素晴らしいことだと思います。私たちの場合は暴力とかポルノとか何かその魔術とか悪いものでない限りホラーとかねは多少見ます。けれども一緒に見ます。そして見ながら解説します。
これはこうだよ、これダメなんだよ、これ本当は罪なんだよっていう、この2人キスしてるけどこれ結婚してないからこれダメなんだよとかねそういう話をしますね。聖書物語でも出てきますよ。さっき言ったプリンス・オブ・エジプトだってね、魔術のシーンありますよね。で子供ってなんかほら耳に入る言葉全部覚えちゃうから、特に三女かな、なんか悪い言葉ばかり覚えるんですよね皆殺しにしろとかね聖書物語見せてるのにね皆殺しにしろとかね、働け働けとかねそんなんばっかり覚えてしまうとね、ちょっと困ったことも起こっています。ですからとにかく一緒に座って解説する必要がありますし、特に世の映画の場合は必ずリモコン手にして悪いシーンは飛ばすね。本当に見せたくないシーンは早送りじゃなくてスキップしなきゃいけないけども、そこまで悪くなくても親自身はこれは悪いと思ってるんだよっていうのを示すために早送りでピピピピピってね送って見せるとかね、そういう必要があります。でだから聖書に基づいた話とかね、クリスチャンが作ったからといってもやっぱり安心できないです。例えばナルニア国物語でも作者はクリスチャンですけども、あれを映画化した時に世の映画会社が作って、しかもファンタジーとしてねいろんな化け物というか出てくるんですよね。ケンタウロスですか、私の娘馬人って言うんですねだから親が教えなきゃいけない、馬人はいないからねってちゃんと解説しなきゃいけないね。あとね世のメディアの影響としてちょっと一つ言いたいのがね、あるホームスクーラーの証言なんですけども、10歳からね13歳ぐらいの時にすごく悪い思いに悩まされた人がいるんですね。でその過程ではねゲームもさせないし学校にも行ってないし悪い映画も見せてないと。で悪いものが入ってくる要素全くないはずなのに、なぜか悪い思いに満たされてしまうという。ほんで本人もそれ良くないと分かってるから苦しむし、この大変なとこだったんですけどね。でだけど後になって神様の啓示もあったと思うんですけども、何が悪かったかっていうのを思い出してくださったんですね。それはある子供の DVD プログラムなんですけども、そこに動物がねじゃれ合ってキスしたりしてるシーンがあったんですね。で親の目から見たら動物がねただじゃれてるだけでキスしてる、なんか微笑ましいなっていうシーンなんですけども、子供にとってね、全員の子供にそう映るかどうかわからないけども、その子にとってはそれは人間同士がキスして性的な交わりをしていることを意味していたというふうに印象を受けたんですね。ですからそれ子供専用のプログラムだし、この動物だし、親は全然気がつかないからもう無防備でもう見てなさいってね、もう全然何でも OK っていう感じで見せてたんだけど、その部分から悪いものが入ってきたということが後によって気づかされたというようなことがありました。ですからね、やはりこの世の番組というのは、プログラムというのは子供向けだからといって安心はできないですね。特に今この世の力というのは子供向けのプログラムを通じてこの性的なものであるとか魔術であるとか同性愛であるとか、そういうのをどんどん入れてきますから、見せる大人の方もやはり賢くなっていく必要があります。アメン。はい。ここまで語ったのは技術的な話ですね。御言葉をどうやって受け取るかということですけども、大事なポイントというのは御言葉を信仰に結びつけさせる。ちょっと変な表現ですけども、これ聖書の御言葉から取ってるからですね。これですね。ヘブル人の手紙の4章2節ですね。福音を説き聞かされていることは私たちも彼らと同じなのです。ところがその聞いた御言葉も彼らには益になりませんでした。御言葉がそれを聞いた人たちに信仰によって結びつけられなかったからです。アメン。つまりこのいくら御言葉を聞かされても信仰によって結びつけられなければ意味がないよということですね。これは特にこのねイスラエルの民がエジプトを脱出した後ね、荒野でいろいろあった話について語ってますけども、ですから同じ御言葉を与えるにしても信仰に結びつくような与え方をしなければならないということですね。
じゃあ、どうすればいいのか、1番から6番まで書いてますけどね、他にもいろいろあると思うんですけども、1番目、情熱を込めて説明する。アメン。ね、なんか情熱込めないでね、ただ最初に神が天と地を作られた神様がこの天と地を作った、それは御言葉によって語る言葉だよ。どれだけ語る言葉に力があるか、全然受け取り方違いますよね教会でも今すぐに証しするときにね、なんかがんが癒されてるのにね、私がんだったんですけど、がんが癒されて、そして家に帰って神様に感謝しました。アーメンいい証だけどね、さらっと聞いたら何言ってるか分かんないね。がんだったんですけども癒されました、ハレルヤ。全然違いますね。皆さん情熱を込めてくださいね。大げさになってくださいね。子供はわざとらしいなんて思わないからね、感情を込めてください。子供の未来がかかってますからね。ですからしてくださいね。はい、2番目、証を伴って話す。アメン。マルコの福音書16章20節に一方弟子たちは出かけていって至るところで宣教した。主は彼らと共に働き、彼らの語る言葉が真実であることをそれに伴う印によってはっきりとお示しになった。アメン。この御言葉を語った時にその通りのことが起こって、それを見た時にやっぱり御言葉って真実なんだということを実感したという言葉ですね。ですからね、証を伴うというのは大事です。でもこういう話をするとちょっとね、トーンが下がってしまうことがあるかもしれないね。いやでもね、祈っても癒されないしねとかなんか思っちゃうことあるかもしれないけど、心配しないでください。まず第一に言いたいことは、一番簡単な方法はね、別に自分の証じゃなくてもいいんですよ。そうでしょ。誰か他の証、できたら隣町の証の方がいい。近い方がいいということねなければもう日本のどっかでもいいし、なければ外国の話でもいいし、もうそれでもなければもう300年ぐらい前の話でもいいから証を伴って御言葉を説明すると、自分に体験がなくても大丈夫ですね。ですから証を伴って、説明するときに本当なんだなって、素晴らしいなというふうに話をすることができます。アメン。3番目、祈りが聞かれることを体験させる。これは先ほどの証と似たような側面がありますね。祈ることを励まして、そして子供自身の祈りが答えられる、祈りが聞かれていることを体験するときに子供の信仰は大いに立て上げられます。こういうことを話すときにやはり先ほどと同じようにちょっとトーンが下がるかもしれない。いやでも祈っても聞かれなかったらどうしようかとかね、考えてしまいますね。それにもね、いろいろ技術がありますね。まず第一に教えてください。祈りというのは自己実現じゃないということ。まず第一に神様との関係なんだよという、それを築いていくこと、これが祈りなんだよという、まずそれね、自己実現じゃないというのを教えておけば、何か祈ってならなかったからといって失望はなくなるとは言えないけど、ちょっとは避けれますね。そしてそうですね。で2つ目にですね、解説したり思い起こさせるということです。つまりね、どういうことかと言いますと、実は私たちが想像する以上に祈りっていうのは聞かれてるんです。だけどなんか昔祈った話だから忘れてしまったり、あるいは答えられたのが形が私たちが願っていたのと違う形で答えられるときになんか忘れちゃってて、なんか祈ったけど答えられないっていう風になっちゃうんですね。ですからね、祈った内容っていうのは親がちゃんと覚えていて思い起こさせる。この前祈った祈り、こういう形で聞かれたんだよっていうのをね、解説して思い出させる、教えていく、そういう作業が必要になります。そういう作業をしていくと意外と思った以上に祈りっていうのは答えられています。また全く祈りの答えではないけども結果として益とされるっていうことはあるんですね。それは解説して教えるときに子供に対してね、
私たちが人生の主ではなくて神様が主なんだよ。そして最高の計画を持っていて全てを益と変えてくださるんだよということを説明できますから、ただ単に何か祈った祈りがね聞かれなくてね、残念だったねじゃなくて、解説してくださいね。そうするときに子供の信仰が立て上げられていきます。アメン。はい、4番目、御言葉を行わせる。御言葉を行うときにこの信仰に結びつけられていくということですね。これを教えるとき大前提として親自身が御言葉を行って見本を見せる必要があります。でもそういうことを言い出すとちょっとねできてないな、じゃあダメだなで終わっちゃうから、今日はそういうことは言いません。優しいセミナーですね。私たちも別に完璧じゃないからね、みんながこうやって語るほど立派な人間ではありませんから、分かるんですけども、とにかくね、親自身御言葉を行う必要がありますけども、それはさておいてでいいのかな、さておいてという言い方はいいか分かんないけど、とにかく置いといて、子供自身が御言葉を行わせるようにするにどうすればいいかというと、よく見られるパターンが、何かが起こった時に御言葉を後付けするっていうことですね。例えばね、誰かが子供同士でおもちゃの取り合いをしてた。で仲裁に入る。で御言葉を教えます。互いに愛し合いましょうねあるいはね、使徒の働き、使徒原稿録を見ると、ね、みんなが物を分け合った、ね、御言葉を持ち出して、さあ分け合おう、互いに愛し合いましょうって言ってもね、そういう時で子供の頭はもうテンション高まってますからね、御言葉入ってこないですよね。もちろん指導が必要ないというわけではないです。もちろんね、問題があった時に指導は必要です。教えは必要だし、必要であればスパンクも必要かもしれないけども、ただね、御言葉と行動を一致させるときに、行動に対して御言葉をくっつける。特に子供が悪い行動をしたときに御言葉をくっつけるのは難しいです。それよりももっと簡単なのは、必ず行動を一致させる方があります。それは子供が何かしたときに、特に良いことをしたときに、それに御言葉をくっつけるんです。絶対外さないですよ。そうですよね。誰かにね、分かち合っておもちゃを譲ってあげたときに、それはね、聖書にこう書いてあるんだよ、聖書の通りだねって褒めることができますよね。絶対外さないですよ。親がだからちゃんとね、クリエイティブにね、状況を観察して御言葉を思い巡らす必要がありますけども、でもそのような形であれですね、御言葉、行動に対して御言葉をくっつけていくならば、必ず行動と御言葉が結びつきます。でそれを日々実践していくと、どんどんもう毎日御言葉を行う子供ですね。アメンアメン。もう絶対外さないというね、外さない子育て、素晴らしいですね。はい、もう皆さんこれだけでも子育てエキスパートですね。もう今までね、敗北感から解放されますね。今まで何やっても子供がなんかどんどん信仰から離れてるように見える。信仰から離れてるんじゃなくて、親がね追いかけようとするからダメなんですよね。もうちゃんと子供の行動に対して御言葉をとっとね追いかけてあげるとうまくいくということです。アメン。はい、5番目ですね。5番目は訓戒する。ここでいう訓戒というのは先ほど言ったような問題が起こった時に訓戒するという意味ではないですね。もちろんそれも入るかもしれないけど、今言いたいことは、子どもの良い霊的状態を作り出すために訓戒をするという、指導するということです。先ほどのこの御言葉ありますね。使徒原稿録の20章32節に、神とその恵みの言葉とにあなた方を委ねますという言葉がありますね。御言葉にね、あるいは恵みに委ねれるならそれは素晴らしいことですけども、実はこの御言葉の一つ前に何が書いてあるかと言いますと、これですね。あれなんか違うの。
あ、下に書いてるんだこれね。同じところに2個書いてるね。はい、アーメン。一番下の段ですね。使徒言行録20章31節。だから私が3年間あなた方一人一人に夜も昼も涙を流して教えてきたことを思い起こして目を覚ましていなさい。この教えてきたことと訳されているこの言葉はヌーセテオってギリシャ語でね、ヌーセテオというんですけども、これは戒めという意味ですね。つまり文字通り訳するならば、このパウロは昼も夜も3年間の間、つまり1日2回で365×3だから何歩ですか。サザン1000 2000回、昼も夜もだからね、2000回訓戒してきたんですよ。すごいですね。毎日訓戒ばっかりしてたんですね、パウロさんね。すごいですね。はい、ですからこの訓戒するときに子供のいい心の状態というのを作り出すんですね。と言いますのもね、私も経験あるんですね。子供がこの霊的にちょっとフラフラしてる時ってあるんですよ。なんか従ってるようで従ってない、心では反抗してるように表さない、でも表には見えないからスパンクするわけにもいかないという時に何かちょっと尻尾を出すんですね。ちょっと明らかに悪いことをする。そうした時にピシッとスパンクします。皆さんスパンクいいですよね。つまずいてる人いないですよね。後で詳しく話しますからね、スパンクについてね。いいもんです。あらかじめ言っておきますけどもね。はい。でスパンクした時にどうなるかというと、その子の霊がシャキッとするんですね。全然様子が変わります。ですからこの訓戒とかね、スパンクする時に霊がシャキッとするんですね。で御言葉にもありますね。箴言22章15節ですね。若者の心には無知がつきもの、これを遠ざけるのは悟しの無知という言葉がありますね。この若者という言葉は、これはヘブライ語でナールと言いますね。これは若者だけでなくて子供も意味しています。ですからね、このピシッピシッ、実際に無知打たないまでも、この訓戒や何かこの親が介入することによって子供の霊がシャキンとして、それによって御言葉が受け入れられやすい状態を作り出します。アメン。そして6番目、間違った形の御言葉の実践をしないということですね。何か問題が起こった時に御言葉を実践する、適用する時にいろいろありますよね。ですから何が正しくて何が間違っているかというのは状況によりますから、一言に言えないですけども、例えばですね、学校でいじめを受けたときどうするかね。親を聞いて、いじめられたね、右の方を打たれたら左の方も出しなさいってね、ちょっとなんか子供には辛いですよね。まず共感することですよね。親として共感して、そうだね、傷ついたんだねとかね、それから入るといいですけども、何かそういった時にね、親がちょっと機械的にこの御言葉を適用する時にやっぱり気をつけなければならないですよね。まず共感する必要がありますし、子どもの状態守る必要もあります。あるいはですね、そうですね、例えば状況によってはこうアドバイスしたことがあります。これはいじめっていうほど深刻ではないです。もっと小さい幼児の時にちょっと叩き癖のある子供がいて、一緒に遊ばせるために叩かれると嫌だという時に、その時にしたアドバイスっていうのはやられっぱなしじゃなくてもう叩き返しなさいって普通言わない。だから皆さんこれ別に普遍的な教えとして言ってるわけではありませんね。この部分だけ皆さん切り取ってね、あの牧師はこんな教えをしていたとかね、そういうのはしないでくださいね。だけどもね、叩かれたら痛いっていうことを教えてあげることによって解決させられる問題っていうのもあります。あるいはある子供がね、攻撃的な子供にいじめではないけど、本人はなんかちょっとじゃれてるつもりでねやるんですけど、その子にとってはちょっと嫌な感じしたんですけども、一度なんかやーって投げ飛ばしたら、なんかそれ以来もうちょっかい出せなくなったとかねそういうこともありますから、私たち大人っていうのは御言葉、何か状況を見たときに
なんか自動的に御言葉を適用してね、そういう場合はこうなんだよってしてしまいがちですけども、そうじゃなくて、この知恵を持って語っていく。そして常に大事なことは親子の関係を悪くさせないということね。親が常に御言葉なんだよ、味方なんだよということ、そういう立場に立って語っていくといいと思います。アメン。はい、付け足しないないそれは何、完璧ということあるいは手の施しようがないアメン。はい、では質問を聞きたいと思います。暗唱聖句を教会でやっておりますがね、子供喜んで前に出て暗唱聖句を発表してくれたりしてね、いい時間なんですけれども、この間ですね、私が牧師としてやってきたこの40何年間の間にこんなことはなかったという子供が出現したんですね。それはその父と母を病えという御言葉が語られた日にですね、その暗唱聖句を覚えようとしなかったもんだから、家内がどうして暗唱聖句覚えようとしないのって聞いたら、うちのママはおかずをご飯を作るときにね、なんていうの、言葉がちょっと出てこないんだけど、しっかり作らないでね、なんかネグレクトみたいな、しっかり作らないでいい加減にしているというようなことをなんかうまい言葉で言うんですよね。だから絶対覚えないってこう言うんですが、こういう子供にはどういうふうに対処いたしたらいいでしょうかね。まず明らかなのは親子の関係で傷ついているということですよね。でつまりその御言葉を教えることよりもはるかにその問題を取り扱うということが大事ですね。結局その先のセッションでも言いましたけども、結局御言葉を覚えるっていうことは信仰継承のためにもちろん良いことではあるけども、やはりその心の傷を扱うとか親子の関係とか、そちらの方がはるかに重要なことなので、そうですね、ですからまず必要なのは共感することですね。その子供に対してそうなんだっていう共感して、そういった中でミニストリーしていくということなので、もう御言葉のことはちょっと横に置いといた方がいいですね。相当傷ついていると言えますね。そうですね。子供は御言葉を行えなくてもその真理であるってことは大人以上に分かるところがあると思うんですよね。なのにも私覚えないってこう言うんだから、相当これは強く傷ついているということですね。そうですね。ありがとうございました。でも逆に言えばチャンスですよね。なかなか子供がそういう表現することっていうのはない、子供にもよりますけどもね、逆にそういう表現する機会を得れたことを私だったら嬉しいですね。何もきっかけがなければやっぱりミニストリーできませんから。言わないですね。あるケースで私の教会で親子の関係が悪い家庭があって、で子供が男の子すごく傷ついていたんですけども、やっぱりそんな1日や2日週に1回会うそんな形では難しいですね。私たちがしたことは毎週彼を家に受け入れて一緒に時間を過ごして、でも別に聖書を教えるとかそういうのではなくて、まず受け入れられて歓迎をされているということを表し、で楽器を教えたり英語を教えたりする中で一緒に時間を過ごして、それを丸2年ぐらい続けましたね。でその結果親が変えられたっていうのが一番大きいことなんですけども、やはりだんだん変わっていくのを見ましたから、ですからとにかく簡単な方法はないと思います。けれども少なくともそのきっかけが現れたってことは喜ぶべきことですね。
多分あれでしょうね。料理だけじゃなくて多分いろんな生活のいろんな面で問題があるんでしょうね。はい、他にありますか？先ほどのこの世のテレビの、関係なんですけれども、私の子供息子6歳になるんですけれども、やっぱり前からこの世のものを見せてしまっていたので、今すごくハマってるアニメとかあるんですけれども、やっぱりそれをそこから、できれば引き離したいという考えはあるんですけれども、これをもうすぐこう取ってしまうってなると、なんか変なちょっと傷ができたりとかなんかするのかなとも思って、なんか徐々にみたいな感じではあるんですけれども、なんか特効薬的なというか、なんかうまくこの世のものを遠ざけるっていうようなやり方ってあるのかなと思って。いくつぐらいですか？6歳の男の子です。なら全然間に合いますね。ケースバイケースなんで、もちろんうまくこうやったらすぐうまくいくとかそれは限らないですけども、親がまず決心するということですね。あとやっぱりテレビで満たされてた部分を本当にこの家庭で満たされるっていう、もちろん今でも良い教育をされてると思うんですけども、何かを失うんじゃなくて何か新しいことを得るという。あと多分6歳なら説明したら分かると思います。いきなり今日からテレビなしとかそうじゃなくてあれですね、ある意味子供に責めを負わせる言い方ではなくて、むしろ親自身がへりくだる言い方、つまり今まで私たちは神様に従っていなくて本当はこういうことは良くないと分かっていたのにこういうふうにしてしまっていたんだという、そういうアプローチで理解できる年齢だと思いますね。つまり親が上から目線でお前を指導してやるではなくて、私たち自身も失敗したんだよという、そういう話し方をするとうまくいくことが多いと思いますね。ついつい上からこうガンっていってしまうんですけど、そういう。あと6歳ぐらいだと子供に説明して、子供自身がやっぱり聖霊様が住んでるので、やっぱり内側でそうだっていうふうに自分も気づくことができるようになったら、見分ける力が養われていくので、だんだんとそういう部分が研ぎ澄まされていくと、もう親は何も言わなくても見てるものを何かを見た時にこれは良くない、これは嫌だ、これは気持ち悪いっていうふうに自分から判断できるようになっていくのを目標に少しずつ教えながら導いていくといいかなと思います。結構幼くても小さくても聖霊様の助けによって見分ける力がどんどん研ぎ澄まされていくと、もう自分で選び取ることができるようになっていきますので、そこを目指していかれるといいかなと思います。あとこれはじゃあこのアニメはやっぱりお父さんたち悪いと思ってたけどもちょっと見せてしまっていたけれども、でも本当にこれはあなたの霊には害になる良くないものなんだよ。だから今度はそれを見ていたり、そこに満たしを求めていた部分を家族で何かをしようとかね、何かこういう活動をしようとか、じゃあ今度はこういうものを見せてあげるとか、親が選んだ良いものを一緒に見ようとか、何か良いもので取り替えていくっていう、何か励みになるように工夫されるといいかなと思います。ありがとうございます。また後でね質問じゃあはいどうぞ。今聖霊様が研ぎ澄まされる聖霊様によって聖霊様によってそういうのがっておっしゃってたんですけど、例えば親が見るものとして
例えば動物同士がイチャイチャしてるとか、そういうのはあれかもしれないけど、なんかこうその精霊によって神様が悲しむだろうなみたいな、なんかなんて言ったらいいか、そういうのを例えば子供がその場にいないとして親が見ていることによるなんか影響力とか、なんて言ったらいいか分かんないんですけど、子供に与える影響力とかっていうのはあるんですか？親がその世の番組を見るときに、世の番組って言ってもなんて言ったら、例えば悪いものではないけども、悪いもの例えばホラー映画とか。そうですね、やっぱり親自身も見分けていく必要がありますね。子供に見せれないのは親も見ないということですね。であと霊的な影響っていうのは親から直接子供に行くので、親が例えばホラー映画がハマっててすごい好きでだけど子供には見せない、だけど子供が寝た後に親がこう見てなんかワクワクしちゃうみたいなもしそういうのがあったら、親がこうなんか好きなものとかなんかこうワクワクしてるっていうものは子供に言わなくても影響しちゃうんですよね。霊的なものというか、子供はすごく敏感で、親が密かに好きなものっていうのは子供もなんとなく惹かれるっていうか、なんでっていうようなところで子供が興味を持っていてびっくりしてしまうというようなことも起こるので、だから子供に見せなければいいのかっていうと、やっぱり親から直接流れる霊的な影響というのがありますから、親自身が神様で満たされていくっていうことをますます求める中で完璧になってから子供に教えるってことはできないので、親も子供も共に成長しつつっていうことですよね。メディアとかこう世の中の音楽とかの付き合い方はどういうふうにされてますか？子供たち。ネットですか？ネットとかテレビとか。テレビに関してはうちは一切見ないです。私は家族に言っています。テレビは見るもんじゃなくて出るもんだとテレビはでも見て、実際見てないですけども、何でしょう、映画とかは家族で一緒に選んで見ることがあります、だけど、映画によりますよね、内容を選んでね、で一緒に見るという。一緒に見る。考え方いろいろありますね。見ないで済むなら見ない方がいいと私は思います。だけども見たい願いがあって、しかも結局私たち悪いものから遠ざけようとして全部遮断してもやはり自立してね、でその親元から離れた時にやっぱり自分で見分けて行かなきゃいけないわけですから、ですから必ずしも全部を遮断したのがいいとも言い切れないので、各家庭の事情にもよりますね。うちはリモコンは長女が持ってるんです。映画見るときで長女の検閲が入ります。で長女がこれはちっちゃい子にはよくないわって言ってみんな今目閉じて目隠してって言って素早く、三女の場合も目隠して、そう今のダメ見るじゃないって、でうちの長女が素早いんですね。でも前に見た映画だったらもうどのシーンが怪しいかっていうのも分かってるので、ここはもう次のシーンに飛ばすとかっていうと結構映画すぐ終わるんですよなんかつまらなくて、ちゃんと最後まで見れる映画があればいいなと思うんですけど、なかなかないですよねなのでもう大草原の小さな家なんか繰り返し見たりとかなんかそんな感じですけど。
子供の映画であっても、もううちの長女はもう自分が影響を受けてたっていう確信があるもので、私たち以上に厳しいです。この映画はダメ、これは私はこういう影響を受けて大変だったから、これは絶対見せないって言ってます。